にいる強い相手がこう練習するっていうだけで別に原点とかいうことはないです。強いっす、強いっす。やっぱり緊張があっていいっす。初めてじゃないですか、三雷神で兄弟で揃って出るんで。そうですね、喧嘩、まあ、無敗だったんですけど、兄貴が先にあの格闘技やってて俺を庭に呼び出して、でいきなり全力で殴りかかってきたんですけど、もう本当に失神させようかなと思って殴ったんですけど、意外と目が良くて、でパンチとか蹴りは全部避けれたんですよ。まあ僕が最初に大事に出て、大事に出て勝って、まあ、こうスイッチする間に高坂さん、日置としてはどうすればいいんでしょうか。日置選手としては、まあ、これもあのテイクダウンも狙えない、上からまとめていく、朝倉未来、やっと2人大事のリングに揃ったっていう、まあ、ここからがもうスタートだと思うんで、俺たちは2人とも必ず面白い試合をするっていう自信があるんで、死を覚悟した瞬間っていうのはこの人生の中で何度もあるので、まあ、そこはなんか覚悟はできてますね。